現在時刻は4時半くらいですかね。朝の4時半、新宿駅を出発して、ここから秋川渓谷へ向かおうというところですね。今回の動画のテーマがね、キャンプ飯なんですよ。本日作るキャンプ飯はですね、ガルビーという雑誌に載っております、レシピを作っていきたいと思います。何品か作っていこうと思うんですけど、その全てがホットサンドメーカーを使って作れるというね、